そうしてもあまり釣れた記憶がないので、だんだんちょっと弱気になってきました。車の中探してたら浮きさびきの仕掛けがあったので、急いでそれを付け替えてさびきに変えました。で、浮きを取ってる時間なかったので、そのまんまやってみましたよ。
最後までご視聴ありがとうございました。またよろしくお願いします。